こんにちは。整体に国語サイドです。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。今日も痛み合わせでお悩みの後に改善のヒントやアイデアをお届けしたいと思います。ということで今日はですね、前回からの続きになりまして、何もないところでつまずいてしまうと。これですね、改善する、超簡単にできるですね、歩き方を今日はですね、マスターする、そんな方法をお届けしたいと思います。で、これ前回からの続きになりますので、ちょっと前回見てない人は、下のところにリンクがありますので、そこからご覧になっていただければ、ちょっとよりわかりやすいんじゃないかなと思います。ということでですね、何もないところでつまずいてしまうのは、仙腸関節というですね、関節、骨盤の後ろのですね、ここが硬くなってるからですよというお話を前回しました。なので、ここが働くような今日はですね、自然にそこがですね、ちゃんと動いてくるようなそんな歩き方をですね、今日はお伝えしたいと思います。これすごく簡単にできますので、ぜひやっていただければですね、つまずかなくもなりますし、逆にですね、つまずくようにならないような予防にもつながりますし、あとはですね、膝痛い人とかですね、腰痛い人にとってもとても重要な歩き方になってきますので、そういう人はですね、ぜひご覧になっていただければというふうに思います。ということでですね、実際やっていきたいんですけども、まず早速やっちゃいましょう。ですね。これはですね、溝落ち。まずあなたの溝落ちを探していただきまして、この溝落ちの指3本分下。溝落ちさせていただいて、そこから指3本分下ですね。そこをつまみます。で、つまんで、これをですね、まっすぐ、ずっと向こうですね。大体100メーターぐらい先をですね、イメージしていただいて、ちょっと見ていただいて、その100メーター先からですね、ここをですね、引っ張られているような、100メーター先からここがですね、ロープかなんかですね、ロープで100メーター先からずっと繋がってまして、ここを引っ張られているような、感じですね、ここを引っ張ります。で、ここを引っ張って、その100メーター先からずっと先からですね、引っ張られてって、そして歩き出す。というようにですね、歩いていただくと。ここが100メーター先から引っ張られているかのようにですね、引っ張られつつ、それにつられて歩くという風にしていただきますとですね、これちょっと比較していただきたいんですけども、ぜひ比較していただきたいんですけども、何もなしで歩くという場合と、ここをですね、つまんで100メーター先から引っ張られているかのように歩いた時ではですね、足が、これは自然に出てくると思うんですね。ここつまんで引っ張ってあげた方が足がですね、自然にスッと出ると思います。スッと出てくると思います。ちょっと私もやってみますけど、普通に歩いた場合ですね。普通に歩いた場合はこんな感じ。ね。で、ここつまんで歩きます。100メーター先からつままれているような。こっちの方がね、自然に足がね、スッと出るんですね。で、これはですね、ここをつまむことによって、大腰筋という筋肉が自然に働くようになってきます。で、そうするとその大腰筋が働くと、その大腰筋というのは、先ほど言いました、仙腸関節ですね。この仙腸関節を動かしてくれる、そういう筋肉になりますので、自然に足が出てくるということになってくるわけです。この大腰筋という筋肉は、このお腹の中ですね。お腹の中に、のちょっと溝落ちの指3本も下のずっと奥の背骨ですね。そこからこういう風に足の付けに向かってこういう風に走ります。で、ここがですね、もうそもそもあなたの場合は硬くなってしまってます。硬くなってるから仙腸関節が動かなくて、上でどうしても膝とか、もうこの太ももの筋肉とか使って歩いちゃうんですね。で、そうするとですね、つまずいてしまうということになりますので、それじゃなくて、ここの中を使いたいんですけども、普通に今まで通り歩いちゃうと、どうしても、ここが硬くなってますから、働かないということになりますので、ここをつまんであげることによってですね、つまんで、こう引っ張られることによって、この大腰筋、ここが伸びてくるんです。自然に伸びます。伸ばそうとしなくても、常に伸びてきて、伸びるから、この縮んでくるということで、足が、勝手にですね、出てくるようになりますので、ぜひですね、ここをつまんで歩くというのをですね、ちょこちょこやってみてください。で、特にですね、外に出て歩かなきゃいけないとか、そんなことはないので、お家の中でもですね、ちょっと例えば台所まで歩くとか、ちょっとトイレまで行くとかですね、ちょっと、2階に上がってちょっと洗濯物欲しいとか、洗濯物持ってたらできないかもしれないですけど、そういったところでちょっとの距離ですね、もう本当に、
3メーターとか5メーターとか、ちょこっとの部屋から端から端までとか、そんなちょこっとの距離でもいいので、つまんで歩いていくようにしていきますと、だんだんとつまずかなくなってきます。それぐらいですね、大腰筋だんだん働くようになりますので、まあ長年ですね、そのつまずいてしまう人っていうのは長年ここがですね、動いてなかった。まあだいぶ硬くなっている人になってきますので、働き出すまでちょっと時間かかるかもしれないですけども、まあこのつまんでればですね、働くようになってきますので、これですね、気づいた時によくつまんでやるようにしてみてください。ということでですね、今日はですね、何もないところでつまずいてしまうと、そういう人をですね、を改善する歩き方ということでお伝えしました。またやってみてですね、なんかうまくいかないとか、こういうことがわかんないとか、いうことがありましたら、まあ、コメントやメッセージいただければと思います。随時ちょっとお答えしていきたいと思います。ということで、本日もどうもご覧いただきありがとうございました。